こちらはナスビですけども、前回よりかなりですね、成長良くなりまして、大きさもしっかり出て、色も黒々としていて、美味しそうなナス育っています。まあこんな具合ですね。で、隣にももう1個あるんですけれども、こちらのナスはよりしっかりですね、育っていて、まだ上にぐんぐん伸びてきて、こちらの方はもっとナスビですね、収穫できそうです。で、ゴーヤ結構毎年失敗することが多いんですけれども、今年は本当にたくさんゴーヤできてまして、ちょっと見えにくいですね。こうですね、はい。この辺とかにもこれしっかり大きいのなってますし、すでに3、4本これぐらいのサイズより大きいのとか収穫できてるのでいい状態です。はい、下の方にもこういうふうになってますし、他にもですね、小さいやつ、これからなるやつもこういう具合でいっぱいできてます。はい、ゴーヤも今年は珍しく好調なので、ゴーヤチャンプルとかにして食べようと思います。ゴーヤは今年すごくいい状況です。